All right, what is going on, guys? It's Sage here, and welcome to another episode of the playthrough. I genuinely forgot which episode this is, but we're going through it, boys. Okay. We are going to continue on with the story quest, which is the Koshi one, or Childe. I never really understand or, like, know how to pronounce his name, like the English one. But yeah, we're gonna play his story, which is this one, Across the Sea. You and Paimon prepare to investigate a ruin near Lingju Pass. All right, let's go. Okay, so it's here. Tabibito, 気をつけた方がいい. 今は観光に向いてない. あ、なんかあったのか? ああ。 出るはずのない遺跡周囲が出没してるとの目撃情報が多数届いてるんだ。それらの出所を調べたところ、ある遺跡から突然出てきているということが分かった。誰かが起動させたってことか？わからない。まだ情報が少ないんだ。それに、あの遺跡はかなり不気味で、中からカラカラっていう音が聞こえる。本部の許可が降りるまで、 我々も探索できないんだよ。お、今何か言ったか？お前、騎士団を批判してるディロックの旦那に似てきたぞ。She noticed. とにかく、一般人に被害が出ないよう、今は見回りを強化するしかない。確かに、一般人が遭遇したら危ないもんな。心遣いはありがたいが、 それで貴殿が危険な目にあったら申し訳ない。こいつは強いから心配ないぞ。自信があるんだな。それなら、散歩で遺跡周囲の足跡を見かけたんだが、通行人に注意することで精一杯で、まだ調査できてないんだ。ああ、それは調査 してほしいんだな。任せろ。洗顔ロコ揺るぎない。ありがとう旅人。見回りが終わったら俺も合流する。Alright then. So, oh, Mighty Cyclops' adventure. Interesting. Investigate the ruin guard's whereabouts. No? これがあの兵士が言ってたものだな。I just had to. ここにもあるぞ。どうやら遺跡守衛はこの辺りで活動してるみたいだ。足音がここまで。あ、あそこに遺跡守衛がいるぞ。 I like how whenever a ruin guard is like sitting and then like getting up, our character is always looking at them like, oh, okay, hello. Oh, okay. All right, talk to Paimon. Itchagari! 周りを見てみよう。まだいるかもしれないしな。急がないと。え？Oh, Core Lapis! I need Core Lapis. 瞬く間に。 A sea lie. Yeah, I'm not gonna do it now, cause I wanna like just do it, like do everything at once, you know. There's another one here. Who is that? Oni-san, mite! Sugoku okki! Okay, dude. Okay, calm down, man. Kawatta kakkou o shita kodomo da na. Konna ni chikaku de mita no wa hajimete da yo. これ、何か知ってる?
He's like wearing something if it's winter. Is he from Shneeznaya? He has his powered down ruin guard. Careful, kid. These guys are tough. Eh? 違う違う。こいつの名前は毒眼坊だよ。Okay. 毒眼坊？そんな可愛い名前だったっけ？うん。お兄ちゃんが教えてくれたんだ。僕のお兄ちゃんはおもちゃ屋の販売員でね。こういうのを売ってるんだ。Okay. 今リーユへのおもちゃ研究所にいて、毒眼坊はそこで生まれたって。Okay. お兄さんもおもちゃ好きだよね。飛んでるそれは最新型かな。話せるんだね。Limited edition. おい、オイラはおもちゃじゃないぞ。ご苦労さん。何か。おや、この坊やはよその国の子かい？さっき知り合ったんだ。坊や。この辺りに人殺し機械が出没してるんだ。危ないぞ。人殺し機械ってこんな感じの？ I bet the Rune Guard's just gonna turn on. そうだよ。こいつもだ。動き出したらまずいぞ。人殺し機械なんかじゃないよ。毒眼坊は正義の味方だ。Okay. 毒眼坊？お兄さん。毒眼坊の悪口を言ってる人は悪いやつだから相手しちゃダメだよ。Why is our character doing this? 坊や、俺はただ心配で。I think you've lost him. You can let me handle this. すまない。子供の相手は苦手なんだ。この子のことはオイラたちが何とかするよ。ああ、助かる。俺は見回りを再開するが、その子を安全な場所に連れて行ってくれ。ここは危ないんだ。へへ、毒眼坊が悪いやつを追い払った。あ、僕はテンセル。お兄ちゃんを探すためにスネージナヤから来たんだけど、居場所が分からなくて。スネージナヤか。そうだ、こういう時は、はい。なんだ、重いぞ。これはお兄ちゃんからもらったんだ。これを気になる人に渡せば相手も優しくしてくれるって。ブラすごい理屈だな。これでスネージナヤからリーユへまで来れたのか。テウセルはお金持ちの子なんだな。おもちゃ売りは儲かる仕事だったのか。Yep, yeah, I'm gonna take it back. 本当に？お兄さん、ありがとう。 So, this is pretty much a babysitting quest. じゃあ、僕と指切りしてよ。We gotta make a... Why? 指切りゲンマン、嘘ついたら氷漬けにされる。指切った。What?Yo! Yo! スネージナヤらしい指切りの歌だ。What the fuck was that? しばらく子守りするしかなさそうだな。でも、どこを探せばいいんだ？ Wait, Northland? Okay. Is this actually... いいアイデアだな。Is this actually Koshi's brother? There's... もう出発するの？ Bruh.お兄ちゃんに会えるかな。 Okay, well, go to Northland Bank. So this guy's not gonna turn on then, right? All right then. Fair enough. Northland Bank, we go. Okay. Wait, where are the stairs here? Oh, like it's up there, right? I forgot. Dude, I still remember the layout from the beta. I'm so dumb. 講師様、それはよろしくないかと思います。一回だけだし、いいじゃないか。ぎ、こいつもいるのか。お兄ちゃんだ。お兄ちゃん、お兄ちゃん。この声、
まさか。ああ、デンセルだ。His zoom, the zoom into his face. 兄ちゃんへのサプライズ書いてうせる。スネージナヤに戻らないと会えないと思ってたよ。トーニャ、それからアントン、みんなはどう？元気かい？みんなお兄ちゃんに会いたがってるよ。トーニャお姉ちゃんは毎日お兄ちゃんの無事を祈ってた。I like how Paimon just floats like that, like floats down. It's okay. 待って、テウセル。どうやってリーウェイに来たんだい？連絡も何もなかったぞ。I'm sorry, I can only imagine Kisa's face. I'm so... お兄ちゃんが乗ってるかなと思って、おもちゃ売りの船に乗ったんだけど、船を降りた後、歩いてたら毒眼棒に遭遇したんだ。毒眼棒が悪いやつを追い払って、それからこのお兄さんと一緒にここに来たんだ。なんか、兄弟揃ってモラをくれるんだな。危ないぞ、テウセル。会えたのは嬉しいけど、もうこういう危ないことをしないと、兄ちゃんと約束してくれ。わかった。お兄ちゃん、ごめんなさい。怒ってないよ。心配してるだけだから。それに、この二人じゃなかったらもっと危なかったぞ。ちゃんとお礼は言った。You know what? I'm actually genuinely so happy that I am not affiliated with, like, you know, Mondstadt or like Li Yue specifically, and I'm just there, you know, I'm just like a third party there, you know, like, that's why I can just mix with everyone. うん、ちゃんと言ったよ。いや、どういらたちに気づいたのか、お兄ちゃん。ごめんね。家族はいつだって最優先だ。どうか分かってほしい。それに今は敵対する理由もないし、立場上の問題は一旦忘れてくれよ。俺たち仲良くしてたじゃないか。Do you mean that or are you just keeping up appearances? あの件に関して俺たちはただの駒に過ぎない。後片付けは対局をしていた当事者に任せよ。俺が気にしているのは俺たちのあの一戦だけさ。なんだ、もう一度やるのか。このタルタリア、前と違って次は簡単に負けないよ。おい、今からやるのか。 I'm sorry, why is my head looking down like、okay, well that's I'm just gonna 今回はいいや、子供の教育に良くない。喧嘩？お兄ちゃんはこのお兄さんと仲悪いの？まさか。もう一度礼を言うよ。弟を送ってくれてありがとう。俺にとって大事な家族なんだ。そういえば聞きたいんだけど、テウセルのお兄ちゃんはおもちゃ販売員だよな。でもお前はファデュイ。ああ、それは。子供にとっておもちゃ売りは人気のある仕事だろ。それに家族にはファデュイ、国の闇に触れてほしくないんだ。俺が女皇に使われていることを知ってる家族もいるけど、末っ子のテウセルには、俺はスネージナヤで一番人気のおもちゃ販売員。今はリーユへのおもちゃ研究所に所属してるんだ。ああ、お兄ちゃんすごい。毒眼棒の相棒だもんね。OK。テウセルの前では会わせてほしい。頼む。All right. そうだ、エカテリーナ。回収の件、今から出発するから。逃げようとしてるじゃないか。しかし、コイ様に借金回収をさせるなんて、それは。仕方ない。賭けであのデッドエージェントに負けたんだから、体を動かしてくるよ。おもちゃを売りに行くの？ああ、テウセルと一緒にいたいけど仕事があってね。このお兄さんに相手してもらおうか。 OK, come on, dude. お前んちの家政婦か。
ん好きだよ。それに一緒にいてくれるって指切りしたもん。I forgot about that. Oh my god. テウセルは君のことが好きだって。それに一緒にいるって指切りしたらしいね。They're ganging up on me. 頼んだよ。あとこのモラを受け取って、活動資金としてね。テウセルにリーウェイを案内してあげて。何かあったら俺は聖教ラ付近の川辺にいるから。ではまた。 What's he doing there? Well, that's interesting. しばらくあいつの弟と一緒にいるか。ねえ、どこに行くの？どこ？ふむ、おもちゃ屋に行ってみるか。井戸が汚染されてる。あれ、あの色とりどりの羽みたいなものって何？タコだよ。リーユエで大人気のおもちゃだ。珍しいお客さんだね。その服、スネージナヤから来たのかい？へへ、そうなんだ。このタコっておもちゃはどう遊ぶの？風が吹いている時にそれを空に飛ばすと高く飛ぶの。わあ、すごいね。毒眼棒柄のタコはないかな？ OK。 毒眼棒ってみんなに知ってもらいたいから毒眼棒を飛ばしたいんだ。オーダーなら受け付けているけど、でも図面が。僕が描いた毒眼棒でいい？ずっと持ち歩いてるんだ。それならやってみよう。でもオーダーメイドは高いけど大丈夫かね？講師からもらった活動資金があるから大丈夫だぞ。また。でも無駄遣いは良くないな。What do you really mean? ひひ、同じこと考えてたみたいだな。とにかく値段交渉しようぜ。 15k? Let's try and go 10. Let's go 10. There we go. まあ引き受けよ。ネギリに付き合う元気はないからね。その値段でいいよ。ありがとう。ええ、任せなさい。次は万民堂に行ってみようか。せっかくリーユイに来たんだし、美味しいものを食べないと損するぞ。いや、3名様かな。このレストラン、なんかすごい匂いがする。すごい匂いなあ。この万民堂定番の激辛料理のものかな。激辛？でも僕辛いの苦手。それは残念だ。辛いのが苦手なんて人生の半分を損してるぞ。 That's sadly true, not gonna lie. そんなにか。あと砂糖をいっぱいに入れて、特製初絞りの植物オイルじゃないとダメなんだ。 OK。 おぼっちゃまだ。万民堂の料理は口に合わないだろうな。場所を変えようか。注文はそれだけか？他には？あ、ウー師匠、それって？万民堂の料理はみんなの口に合うからこそ万民堂なんだ。それくらい満足させることができなきゃ、このウー師匠も料理人失格だよ。料理人の執念を感じる。じゃあウー師匠に頼んでここで食べるか。うん。Yo, these look good. 先に言っておくが、
コース料理のカスタムは通常料金より少し高くなるぞ。もちろん瑠璃亭や新月軒ほど高くならないが。有料のカスタムが流行ってるのかな。でも値段に関しては交渉させてほしいな。Oh my god, 12k? 750. I'm sorry, 7500. まいった。他のお客さんの食事に影響を与えたくないから、その値段でいいよ。やったー！ありがとう！好きな席に座って、すぐできるからな。Enjoy the meal. Okay. Amai sugiru. Mou akita. Boku wa choudo ii kana. Kono aji wa Tonya onee-chan no ryouri to sokkuri. Demo, Ryuue no ryouri wo Teuselu ni tabete morau tame ni kita no ni. Nanka chigau ki ga suru. Maa ii ya.次はどこに行きたいんだ。ふ頭がいい。お兄ちゃんのことで頭いっぱいだったから、まだふ頭をよく見てないんだ。Okay. ああ、確かにリーユエコーのふ頭は面白いかもな。Alright, let's change the time real quick. Even though I really like.Liyue Harbor's Night BGM. But just for the story, you know, just for the sake of the story. Ah,広いし賑やかだね。ここの波はずっとこうなの？凍ったりしないの？ Oh, wow. Right, because in Shinzaya, it pretty much always.Like freezes, right? Wait, right? Yeah. リーユエの気候だと凍結することはないと思うな。今までは旅人のガイドだったけど、せっかくだからテウセルにも説明してやるぜ。ここはリーユエのビジネスの要所で、貿易を中心に発展するリーユエ港は七国最大の貿易港なんだ。I am actually so glad that I changed the time for this.It matched with the, like, it matched with the, like, the explanation with everything. 商船の他に、漁船や貨物船もたくさん、寄港して、その、物資の補充とか、それも、港の積み下ろし量の。頑張れ、パイモン。途中までしか暗記できなかった。オイラの言葉で説明するとだな。そう、この港はテイワットの口みたいなもんだ。各国の船はみんなこの口に入る。その後、港は船や貨物を食べて、最後リーユエコーはお腹いっぱいになってモラがいっぱいってわけだ。ねえ、あの大きいフックは何？見てみたい。おい、おい、勝手に行くなよ。てか話聞いてなかったな。大きいフック、近くで見たらもっと。これは怒りといって、船を止めておくために使われるものだな。怒り、うん、覚えた。でもやっぱヒゲ船長と似てるな。 A what? ヒゲ船長？変わった名前だな。毎年僕の誕生日にお兄ちゃんは大きいおもちゃをくれるんだ。ヒゲ船長、鋼のジャック、アイアントニー、みんな庭に置いてるんだ。
そうだよ。だから持ち歩けないんだ。残念。使用で工業資源を使う執行官とそれを黙認するスネージなや。パイモン、I'm not sure those are actually toys. 今なら遺跡守衛をおもちゃだと思うテウセルの気持ちもわかるな。でも一番好きなのはやっぱり毒願望。今回お兄ちゃんと会う以外に一番したいのは毒願望と遊ぶことなんだ。あ、お魚が売ってる？見てみたい。おい、勝手に行くなってば。Yep, we're babysitters, all right. お魚屋さん？リーユへのお魚はこんな感じなんだ。小さい。おい。誰の魚が小さいって？若いのにもう冷やかしを覚えてるとはな。子供なんだから気にしないでくれ。Okay, the face and the actual voice didn't match up. でもさ、ここの魚は十分大きいと思うけど、テウセルが見た魚はどれぐらい大きいんだ？パイモン200匹分くらい？故郷の伝説に出てきたお魚でね、とっても美味しいんだ。この話をしたら、お兄ちゃんは海に出てお魚を捕まえに行ったんだ。数日後、お兄ちゃんがそのお魚を肩に担いで戻ってきてね、すっごい嬉しかったな。それ本当に魚？冥界巨獣とかじゃないよな。ねえお兄さん、あそこの船を見に行こうよ。 Wait, what? Where? What? To the boats. What happened? What's wrong? どうしたんだ？疲れたのか？なんか不機嫌だな。お兄ちゃんに会いたい。ブラ。さっき会ったばかりだろ。でも会ってすぐに別れたんだよ。I guess. ねえ、お兄ちゃんに会わせて。お願いだから。よし。結構長くテウセルの相手したしな。ベストは尽くしたよな。講師は聖教裏の川辺にいるって言ってたし。探しに行ってみるか。But like, isn't he doing some fadui work or some shit? やったー！行こう行こう！ Is it really okay to bring him there? I mean, I... Okay. Where is it? Oh, it's here. It's pretty far. いた！講師はあそこだ。宝刀団の人と話してる？君たち、俺がここに来た理由わかるよね？コラピス！ I need コラピス。いきなり何なんだお前。仲間になりたいならはっきり言うが、お前みたいなチャラいやつはお断りだ。I mean, dude, he did, yeah, just.Don't start, man. Don't start. He's gonna kill you. 想像力が豊かだね。スネーシナや女皇陛下の名において、君たちの無礼を許そう。さあ、我が名を聞くがいい。お兄ちゃん！今おもちゃの営業してるの？すごい！お兄ちゃんの仕事しているところを見てみたかったんだ。Oh, wow. This is gonna be... All right. わが名は、スネージナやトップのおもちゃ売りだ。かっこいい。なんか俺たち舐められてないか？で、どうだい？3ヶ月前に出たスネージナやのおもちゃ、値段は。60万モラ、
一括でお願いね。Paimon's just really happy. おもちゃ？いくらだって？その金で医者に見てもらうつもりか？ほら、やっぱおもちゃ販売員がいるとみんな楽しくなる。ああ、そう、ああ。もう一度言うよ、スネージナヤのおもちゃ、3ヶ月前、60万モラ、一括で。I'm sorry. I'm laughing because of the camera angle and also because this camera angle makes this game look like it's on PSP. I'm sorry. I'm just gonna say it. おもちゃ売りさんよ。同じ冗談も2回目は面白くないぜ。それとも単に殴られに来たのか？はあ、話が進まない。こうしよう。俺がしばらく君たちの仲間に入ってあげるから払ってくれない？ますますわけがわからない。お前ごときが報道団に入れるわけないだろう。では実力を証明するチャンスをくれないかな、先輩たち。一応自信があるからね。I've always liked I'm sorry, I'm so bad at like remembering names, but likeHis Seiyu's way of talking in anime is just so good. It's always so good. 諦めの悪いやつだな。いいだろう。お前の実力を見せてもらおう。俺たちがここにいるのは、この付近でお宝を見つけたからだ。しかし、そのお宝は手強くてな。まだ手に入ってないんだ。俺たちの前で、そのお宝を手に入れたら認めてやる。もちろん、そのお宝は俺たちのもんだからな。冗談はやめろよ、兄貴。こいつにできると思ってんのか？入団テストってことだね。面白い。他人に試されるなんて久しぶりだ。お宝は向こうの崖だ。お前の本気を見せてもらおうか。問題ない。君たちこそちゃんと見届けてくれよ。What? Complete the treasure hoarder's test? Okay, I mean. Oh wow, okay. This is pretty cool.The song's not really like complimenting this, but you know. Talk to the member. Returns. Okay. とってきたよ。はい。どうだった？悪くないだろ？兄貴、どうするんだ？こいつ、ただものじゃないぞ。旦那。話し合うから少し待っててくれ。入団テストなんかじゃない。あいつ自分の武力を誇示してるぞ。正直俺ら3人がかりでも勝てそうにないな。あ、まさか俺たち強盗にあったんじゃないか？でも見切れだし、さすがに俺ら窃盗団を狙うわけ。まさか何か裏が？スネージナヤ、3ヶ月60万。わかったぞ、業界用語だ。 OK。 3ヶ月前に兄貴がスネージナヤの銀行で60万借りた件、まだ返してない。
借金を催促しに来たってことだな。でそれはな、顧客のプライバシーを守るために業界用語にこだわる業界もあるらしいんだ。確かに催促されるのは恥ずかしいしな。プロ、まさにプロだ。敵に回さない方がいい。その販売員さん、すまないが報道団には入れることができない。おや、不合格ってことかい。報道団って案外厳しいんだ。いやいや、報道団に会えるにはもったいないってことだよ。おもちゃの状況は把握した。60万、後で支払いに行くから。なるほど、では毎通り。お金さえもらえればみんな喜ぶ。そうだね。はい、まさにその通り。わあ、さすがお兄ちゃん、かっこいいね。孔子様、ここにいらっしゃいましたか。 OK。 先日新兵が。ちょっと君、今お客さんがいるのが見えないかい。客？あ、失礼しました。ただ本土からの新兵がリーウェに到着しまして、指導のご準備を。な、今から。今ちょっと。孔子様、大変申し訳ございませんが、新兵はもうレイク館の方で待機してます。執行官の指導により女皇陛下のご意志の洗礼を受けてもらうルールですから。今リーウェにいらっしゃる執行官は孔子様のみ。みんながあなた様を待っています。わかったわかった、行くよ。こっちの話が済んだらすぐ行くから。お兄ちゃん、また仕事？そうだよ、故郷から来た新米販売員たちが兄ちゃんの指導を待ってるんだ。わあ、すごい。僕もおもちゃ販売員になりたいから、一緒に行ってもいい？それはテウセルにはまだ難しいと思うよ。そうだ、旅人のお兄さんに遊んでもらおうか。ブラ、ノー。頼む、そうはさせないからさ。 Alright, you go in my party then. How about that? でも先に行くよ。テウセルの他に兄ちゃんを待ってる人たちがいるからね。また後でね。Feels bad. 弟大好きなのに相手してあげられないなんて、あいつも大変だな。 Like covering it up is the tough part. We lost it. It just came. だよな。おもちゃ販売員とか言うから。家族に闇を触れさせないためにここまでするとはな。It's being a bit overprotective. I wonder how much longer you can hide it. まあ、リーウェイにいる間は少し合わせてやろうか。 True? ところで、テウセルは？ OK。 話に集中してたらテウセルがいなくなった。ありえる、あいつの話を聞きたいって言ってたし。とにかくあいつのところ